回の動画で切り抜き用にカレンダーの撮影エピソードをお願いしますと書いてありましたので、ちょっとお話しさせていただきたいと思います。カレンダーの撮影日は早めに決まったんです。でどこで撮るかとかスタジオとかも決まったので、その間に骨折したので、どうしようってなって、でもその日に絶対に撮影しないとどうしても間に合わなかったの、カレンダーが。だからもうしょうがないからギプスで撮影ってなって、でじゃあいい感じに衣装に合わせた三角巾を作ろうっていうことで、湯沢屋で布をね衣装に合わせて買ったの。よかったいい感じになってって思いましたけど、おかげで1年間ギプスの月があったり、ギプスじゃない月があったりするカレンダーになりました。一生忘れられないカレンダーになってるといいなって思いますそう、もうすっかりね元気なんで何ともないんですけど、もう曲げても伸ばしても痛くないし、ちょっとポキポキね言うのが残ってるんだけど、それはなんかどうしても残るみたいで、ほっといたら治る人もいれば一生ポキポキ言う人もいるみたいだけど、痛みがなければ大丈夫なんだって。ということで皆さん安心してね、もうすっかり良くなりましたよこの1年もよろしくね、バイバイということで、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。バイバイ。